どうも、ゆうさです。はい、行きましょう。次はメツプラ、無色のシェルク。こいつも物理を主に使ってくるって書いてるんで、まあ、とりあえず物理オンリーの感じで行きます。ただ、こいつの場合は、この、全属性を軽減する上に HP が減っていくにつれて軽減率が上がると。まあ、無属性で来いっていうことですよね。で、まあ、とりあえず、それはまあ、覚えといてと。あとは、有効な状態を打ち消すテクニカルキャンセルっていうのを使ってくるようになると。まあ、デスペルみたいなもんなんでしょうけど、その、どの程度有効な状態を打ち消してくるのかっていうのはあまりよくわからないんで、まあ、とりあえず行ってみてかなーって感じですね。まあ、メインダメージソースはファリスと、まあ、オニオンになるかな。まあ、ただ、アンジーもセシルもそれなりには当たってくれると思うんで、まあ、問題ないと思います。一応壁借りていきますけど、今回もそんなにいらないかなという感じですね。はい。いきます。まあ、他に借りるものもそんなになく、みたいな。やっぱね、物理のみとか、そういうのはほんと楽ですよ。そういうのは本当に楽ですね。まあ、序盤の、アンジーが、防御アップ台が入るまでがちょっとだけ怖いんで、そこまで、ちょっと壁で、様子見ようかな。すげえ武器やな。なんで繋がる意味ある？これ。絡むぞ、これ。こういうのなんか中二病っぽくてかっこいいけど、実際は使いにくいでしょ、これ。しまうときとか。袋に入れるときとかもう、ぐるぐるってやったら、そのぐるぐるの癖がついてね、次。ぐるぐるの癖がついて、もう、次広げたときめっちゃ絡まって大変と思うんだけどな、こういうのって。これフルスロットルもこれでやらないこいつだと思うんで、まあ、ちょっと、そのことも踏まえつつ行こうかな。まあ、フルスロの場合だったらもうアンジー外して、一気にゼルとかで決めた方が早いような感じはありますけどね。今の段階でそこまでダメージがないんで、ダメージもらってないんで、まあそんなに強くはないということがほぼここの時点で確定している。さあ、行こう。あ、リジェネいらんやん。メメントいらんわ。何してんのもう。アンジーがメメントじゃない、リジェネ大で上書きしてくれるから大丈夫です。残魂はもう序盤で結構バンバン使っていきます。後半はどうせもう漆黒ばっかり、無属性ばっかりの方が多分いいだろうなと思うんで、まあまあ効くな、強いな、好き。というかこいつが弱いね。多分ね、光の戦士とか入れていくのもかなり有効かなと思います。おい、後半のためにオメガドライブをちょっと温存しておく感じかな。ファリスがなんかアビリティ枯れそうで怖い。フェイス持ってきたらよかったっす。間違えた。いいね。いいね、ダメージ。ファリスの超絶入れたらさらに多分ダメージは減る。まあ、ほんと、防御無視とか、その有効状態打ち消し以外に関してはもう、全く、その相手にならないレベルのダメージですね。よし、いけいけ。HP が一定以下になったらそういうそのちょっと特殊な行動をやってくるとのことなので、まあ楽しみにしておきましょう。踏みとどまるが消されるってこともあんのかな。ちょっとその辺がよくわかりませんが、ブレブレ打って、次でまた必殺に入ると。テクニカルキャンセル来ましたね。ヘイストはキャンセルされてるっぽい。力を盗むのも一応わかんないんで、一応盗み直しておきますね。わかんないんで。プロテがキャンセルされてて、壁はキャンセルされてないくさいな。ということはもう全然大丈夫ですね。全然大丈夫ですね。傲慢なる翼と鉄壁が解除されないのであれば、
基本多分死ぬことはない。うん、多分言うてもプロテガとヘイスガかな。一応もう一回やり直したけど、やり直す必要もなさそうな感じはする。好き好き、ありがとう。ゲージ回収サンキューです。よいしょ、フェインファントム、そしてエンドアスピル、やっと入れる。ダークフレームと。で、今回闇セシのレコマテは、剣装備での攻撃力アップにしてますね。はい。闇アップはしてないです。壁張りさんで。お、カウンター結構食らうやん。やるやないか。フェーンファントム。これでさらに、どちらかというと防御力を下げたいかな。あ、いいね。ダメージめっちゃいいやん。いいね。強。お、強いわ。ファリスのバーストもそのうち欲しいです。本当に。まあ、言うてる間にもうね、バーストの2個目が出そうな匂いすらもありますけどね。1つ目が手に入らないまま今に至ると言いますか。ちょっと待って。ちょっと待って。はい、山、打ちましょう。そして、漆黒で。属性軽減がどの程度か分かりませんけど、とりあえず漆黒で。でももう20切ってるしな、打ちたい気持ちもなくはないぞ。よし、一応踏みとどまっときますか。じゃあ。もうあの、キャンセル来ないのかな。もう一回ぐらい来そうな気がするんですよね。来そうな気はしてます。いいね。ナイスダメージ。強。ここちょっと闇セシさん輝くな。すげえ輝くよ。オメガドライブ打っていく。やっぱり来た。やっぱり来たな。ヘイス側は入れ直すか。どこで入れようか。どこで誰で入れようか。栄光を使うか。ちょっともったいないですけど。まあ、鉄壁が切れるまでにね、勝負つけたいので、A 個使いますね。まあ、何よりもやっぱちょっと、闇せしがもったいないんで、うわ、これありがてえな、ゲージ超回収できるやんか。こういう細い攻撃の連打はね、もう、ボーナスですよね、ただの。ヘイスト入れまーす。うい。あーちょ、でもちょっと闇せ死んでま、あと打てて3発、ギリギリ。3発とも打たせたい。ここも予言するまでにもう速攻大魔法打ちまくりたい。傲慢なる翼。もう多分来ないでしょ、キャンセルね。バササバササバササ。バササ。はい。漆黒。ナイス。で、フェーンファントム。まあまあまあ、じゃあ予言。ラスト予言しときますね。メガドライブ、漆黒と。次は、残魂かな。次は残魂かな。もう5秒を切ったらそっちの方が強く出てくれるかな。軽減率がどれぐらい上がってるかも確かめたいですね。これで 3300×4 ですわ。あ、バースト切れてもた。そっか。大概もう一発ぐらいいけんねんけどな。ヘイスと途中で切れましたからね。まあいいや。ナイスナイス火力。半端やねえな。いや、安定してます。非常に安定してますね。よし。これはどうしようかな。アンジーは普通に円安でどつくでいいのかな。あ、撃てるわ。間に合うか。間に合うか。一応待機で。さすがに大丈夫と思いますが、一応待機で。はい。アンジーが決めるかな。よし、ゴー。いやー、闇せし生き残った。
やっぱさすがに、さすがにやっぱ、うん、片側だけのやつは楽勝や。がっくり膝をついたぜ。よーし、まあ行動回数1個落としてますけど、まあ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 十分ですね。難易度的にはかなり優しいかな。引きつけとか構えるとかやったらもっと優しいかもしれない、こいつに関しては。まあ別にやらなくても全然大丈夫なレベルですね。はい、よし、ということで今回のイベントも無事にクリア完了でございます。続いてフルスロットルももうこの勢いでいこうと思うので、よかったら見てください。では見ていただいてありがとうございました。